パラグライダー。ライダー。出ました。お早っ。お、こんな早い。多分ね。あれかな。バイクレースのあれなんだ。ちょっとさ、水増えたかな。気のせい。なんか埋まってない結構。そう、中田さん、そっちの方さ、枝切られてない？そのすぐ後ろ。やば。あっちよりかは釣れる気がする。あとやっぱり広さだね。もう跳ねてるもんね。違う、人か。水がいいわ、こっち。カレントがあるから。で、なんかこっちの方が、しちゃってるわ。バイクの音がすげえうるさいんだけど、なんか。バイクの音がうるさい。こっちの方が。あ、今見たかも。小魚。初魚。なんか跳ねたか、いや怪しいんだよね。まさかスイング秘境インパクト使ってる？餌インパクト？ミミズインパクト？あのバイクの音が鳴り止んだ時にチャンスが来る。マジでやっぱそっちいいな。なんかそこなんか来てるね。魚っ気がすげえ。多分今日魚釣ったとしたらすげえ冷たい魚体になってると思う。荒川の時にちょっと冷たかったもんね。その日じゃねえかもしれない。使うか。スピニングインパクトしない？やば。
何がどっち誰あそれ何使ってたなんだっけああスイングインパクト作る過程でできた粗悪品失敗したやつじゃこれでいいんじゃねあ安いやつ買ったあ普通のやつ買ったあだからじゃないこれって何車の音何の音関係ないよいやダメでしょダメでしょあバシャバシャあ音楽鳴らすんかと思っただから釣れないやつが言いそうなことだよあ絶対釣れねえわパーティーとかいいやつ絶対釣れないめっちゃ遠いしかもなんだろう無駄にでかいから着水音が意外と平均化されて意外といけてるかもしれないライオンに好まれそうでかすぎて釣れてるみたいに見える釣れてるじゃん引っかかっ使ういくかわかんないですそこまでチャターで引っかかるんか絶対取れないじゃんそれタイヤとかあれだ向こう側のヘラ台じゃないもしかしてお来たやば天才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 いや針だ折れてんじゃんなんか水と一体化してんのかすごいね
それ汁がもう水の目だろ。いや確かに糸大丈夫な糸傷ついてない魚釣りより嬉しいよねやばそれでも行くんだね飛ぶわもう暮れてきたな針があ当たったでしょ嘘だ嘘つきだ狼少年毎回そこで当たってるもんね根に木の根に当たってるよねあ、ギルがいいと思う。あ、けど今日ギル見てないなギルなしですか。ギルでギルってつける。もう釣れんじゃない糸食うぐらいだからやっぱでも夏ってやっぱさあれなんだね活性高いんだねギルもあれ以来ないんだけどギルが糸食ってきた何でも食ってたもん何投げてもしかもあれ以来さライオンもいないじゃん何もいなくなってるいや一箇所に多分どっか固まってんでそこだけうじゃうじゃしてんよ
か速い動きについてこれなそうで不安だよねちょっと。なんかそんな気がするけど、でもゆっくりの釣りって耐えらんないから俺クラスは。早いな、もう終わるな。もう30分持たないよ多分。一気に気温が低下してきた。やば。あ、いやおそらく木だと思う。ブルンってきたけど、なんかでもこうできたから、こうで確か引っかかるじゃん。なければえなければ来てたかもしれない。スーパードーンマジ買ったっけ。来魚狙い、ナマズ、来魚何でも来い。こいつに毎度おなじみ定番のあれスイング買ったんだっけ。あ、ファットね。でこの時期さすがにファットはちょっと無理なんじゃないかな。ノーバット結構厳しいんじゃない。めちゃくちゃでかいっしょ。さっきからさこの辺で見える魚、見えるっていうか飛んでる魚こんなんだよね。ノーあでも取らねえ、ファットの頭取った。もったいな。ああ、ファットもないんじゃない。ファットもないんじゃない。量少ないでしょあれ。6個とかじゃなかった。ああ、茶色ファットか。白がないんだ。これはファットじゃない。見えない。頭見えない。目悪くてマジで。頑張る今日の給料ちぎった頭。あれ外した？ハリカバー。さすが。インパクトスピナー。
なくすってことちゃんと投げれるかどうかだ早くねえかちゃんとやらなきゃあ、使うギリいけんじゃない車の中にあるよ。やばくねそれ。いつも引っかかるポイントじゃないもしかして。違う、スピナーベイトってさ、針一本だから取れやすいから、一回やってみたら。なんで引っかかるんだろうね。でもワイヤーってさ、縦に引いてるわけだからさ、あんまなんかハマるしかないよね。なんかハマったのか、刺さったんじゃなくて、岩みたいな感じで H の岩があってそこにはまるみたいなだね。マジ移動する後楽園